16世紀、瀬戸内海を支配した村上水軍。彼ら海賊の残した財宝を求め、今、子供たちが立ち上がる。島の危機を救うため、400年の時を超え、村上水軍の封印を解き明かす。瀬戸の荒波を駆け抜ける大冒険、心震える起死回生のラストを見届けよう。瀬戸内海賊物語。